皆さんこんにちは、原田博之です。原田博之の語り引きライブアンコール気分ということで、ずっと続けております。10月になりました。もしかしたら移動とかがあってですね、別れの季節だったりするかもしれません。こんな曲から聴いてください。君が遠くへ行く空港まで見送る、こんな時はハンカチを振るのかな。盛り上がってみたけど誰もハンカチがない。君が住むという街、 Google Earthでクリックするだけで街並みまで分かってしまうんだな。時間や距離を超えて握手してハグして手を振った。知らなかったそんな街も君がいるから近くなるよ。何も怖がることはない。だからハンカチは振らない。歩いた日々ひとまずさよなら。涙拭いてハンカチを振ろうかな。盛り上がってみたけど誰もハンカチがない。君が空に消えても毎日は続く。 SNS だけで生活まで分かってしまうんだな。時間や距離を超えて握手してハグして手を振った。世界中のどんな街も君がいるなら近くなるよ。何も怖がることはない。だからハンカチは振らない。という、ね、曲でした。大体もってもう誰もハンカチなんか振ってないという説があるんですけどね。昔映画で船をこう出ていくのみんながハンカチを振ったりね、あの紙テープが切れていくみたいなね、なんとなく昭和な曲になりました。もう一曲、リクエストでですね、ものすごい懐かしい曲が来たんです。願い玉っていうね、まあ、初夏としては違う名前やったんですけど、越前兵太さんがやってはった、みんながこうね、願いを書いてそれをボールにしてですね、それがこう自転車を越えたら光が灯るっていう企画があってね、それをハラダイスでやった時があったんですけど、そのテーマソングとして書いたんですけどね、それを知らなくてもなんか、可愛らしい曲ですね。願い玉のテーマ。
誰かの幸せ、誰かの涙を思って祈るような、柔らかな優しい小さな願い、それは時にはわがまま、ささいな希望を馬鹿げて、でも書き記して集めて形にしよう。放つ光を放つよ未来へ。パララパッパ、こぎ出そう。パララパッパ、パララパッパ、こぎ出そう。パララパッパ、願いを集めて、こぎ出そう。パララパッパ、パララパッパ、こぎ出そう。原田博之の CD 等がですね、物販コーナーで、売られて、今コーナーっていうか物販サイトで売られていましてですね、YouTube の下になんかもうちょっと格闘区があって、そこにいろいろ書いてるんですね、ここに行ってもらったらホームページがありますよとかね、それもぜひ見ていただきたいなと思います。そしてリクエストいつでもお待ちしております。いろんな曲がアルバムに散りばめられておりまして、まだまだやってない曲があるのかなと、思ったりして、僕も探してみたいと思います。ではまた会いましょう。ありがとう。おまけのコーナーになりました。つなぐ歯車 KMI Because we get to sing become one 機械と人の融合 KMI Because we get machine and human become one 未来を Shaping future with unlimited spirits The Kawasaki Machine Industry Kawasaki Machine Industry KMI 川崎機械工業さんってね、俺に英語を歌わすっていうねアジア料理が食べたくてバザーあるカフェで待ち合わせ、同志社大学西門を出てすぐの路地ババアルカフェ、バザーあるカフェというね、私の上司でもあります木村よしみさんというのが、まあ、代表がやっているというカフェでございまして、今回はその2件、いよいよラジオパラダイスが近づいてきましたけどね、応援をたくさんの方にいただいております。ありがとうございます。また来週会いましょう。ありがとうございました。